連合軍はアレスと総比を激闘の末破った。仲間となった豊臣秀吉らは連合軍に貴重な情報をもたらす。オリンポスの主神ゼウスがついに降臨するという。この異界を作り上げた意図を知るため、そして何よりも人間と神の戦いを終結に導くため、連合軍はゼウスとの対話を目論。連合軍はゼウスが降臨する場所に向かい、その時を待つ。異界の運命は神との対話の成否にかかっていた。ついにゼウスさんに会えるんですね。ちょっと緊張します。この世界で何をしようとしているのか素直に話してくれればいいが。正直難しいかもしれんの。じゃが敵を知っておけば今後の役に立つじゃろう。アレスとアテナも本気を出してくるだろう。皆心してかかるのだ。そんなの言われなくても分かってるっつうの。これは俺たちの未来を左右する大事な戦だ。神との喧嘩気合入れてかねえとな。さあ俺もガチだぜ。頼もしいの。それじゃ行くで。ゼウスの顔絶対に拝んでやるんじゃ。あいつら来とったか。やっぱり読みは当たりっちゅうこっちゃ。数からしてアレスたちの先遣隊でしょう。今のうちに霊の血を抑えなか。社会の顔は甘い。ゼウスさんはとっても偉い神様なんですよね。なんでここに来るんでしょう。それは今から本人に聞けばええ。アレスたちに邪魔される前にな。行くぜ。敵の頭に直に当て決着つける。敵のこういうとこマジしびれる。安心するのはいいが役目をおろそかにするな。俺たちは味方が霊の血を抑えしない守備に向かう。大切な場所は誰にも奪わせない。受けよう。降臨して抑えろか。そうみたいだね。ちゃんと周りを見て動けよ。あんね。もう何も奪われたくなかった。あの堂々とした戦ぶりに甘えたいな。私ごときがすみません。現なる戦を我が前に立つと愚かな。厳罰に処する許さんよ。悪すぎたか。よっしゃ、ゼウスが降りてくる場所は抑えたな。なぜ奴らがいる。守りに当たっていた人間どもはどうした。秀吉に先手を打たれたのだろう。神が人間に翻弄されるとはな。俺が出るよ。連中も起きたか。かあ、なんちゅう数じゃ。奴らにとったゼウスの降臨はそれほど重要なことなのでしょう。全軍降臨の地を守れ。敵を一人でも入れれば敗北と心得よ。総妃、これは貴様の失態だ。
そう。人間の過ちは人間の手で正す。ならば彼の血を奪い返せば。アラテカ、上等だ。体張って守り抜いて。例の場所を取り戻せなんて言われても正直気が乗らないんだよ。それでも任は果たすべきである。命令違反は厳罰に処す。見事な手際だった。悪党を言ってへえ、皆さんでお出ましとは一筋縄じゃいかないみたいだね。上等じゃねえか。こっからが本番だぜ。この烏合石と厳正なる勝負だ。この俺が相手だ。来い。このどもかかれ。今は何とか言えるですが、敵の増援が続けば押し切られましょう。このままだったらいずれ全滅っちゅうことか。ミツラに何とか短期決戦に持ち込めんか。奴らはゼウス降臨前に型をつけたがっているはず。我らが攻勢に転じれば乗ってきましょう。いいね、その調子で頑張んな。我が策では止められなかったか。変なる戦を。それがしは宗妃殿のお考えに従う。誰が敵であろう。必死しろよ。したれ。いざ。バカな。私が負けただと。やるじゃねえか。その調子で攻めやがれ。ここだな。敵に出迎えさせる気か。そろそろ敵もしびれを切らす頃じゃな。ええ、馬なら食いつきましょう。私が餌となります。俺が出るよ。三つ目本位に切れて出てきた。望み通り撃ってやろう。じれたのはどちらだろうな。我らも続くぞ。よっしゃ、魚が食いついたね。三つ成を援護しつつ敵の主力をたまげ。タンクはかけろ。さあ、蜂の喧嘩だな。男福島殴り込むぜ。三成の目論みが当たったか。なら次は俺たちが決める番だ。三成殿の策は実に見事だ。決戦に持ち込み勝利を引き寄せるとは。そうですね。なんか空気がピリピリしてきたような。あの光何でしょうか。ようやくわしの力を受け入れられるだけの準備が整ったか。ルキのせいで余計な時間がかかったわ。すっかり待ちくたびれたぞ。ここが新たなるわしの世界というわけだな。それは違う。私たちは理由も聞かずあなたに従う気などない。ここで何をしようとしているんですか。さて、知りたいなら
力ずくで吐かせてみるか。父上、人間どもめ、俺に恥をかかせやがって。おお、これがゼウスか。えらくキラキラしとるな。逃げよう。全力で来てくれて構わない。くっ、なんという威圧感だ。これは私たちの手に負えるんでしょうか。うわっ、こっちに来おれ。私も共に悪党水上支流、一心を天として守り抜かん。運命だ。大したやつじゃ。お前さんの力頼りにしとるで。今日はもう勘弁してやる。マジかっけっす。あれが神のてっぺんかよ。マジでやべえ感じじゃねえか。け、今までの奴らとは物が違うぞ。私困ってます。助けてください。け、このままでは。どなたがご助力願いたい。語りに来たというのはどうだ。人間とは分かり合うために争うのだろう。マサノリみたいなことは。とにかく話をするつもりがないのは分かったで。英傑たちよ、楽しかったぞ。またいずれ会おう。人間のように振る舞っとるが、凄まじい威厳じゃ。ああ。なんともつかめんやつじゃ。ゼウスの力、あれほどとは。でも本気ではなかったみたいです。私たちの力を試していたような。ふざけた神だ。わしらもアレスたちには十分対抗できとったし、もうちょい力をつけりゃきっとなんとかなる。あっちの戦力もそげたしの。ああ、始まる前から嫌な予感はしてたんだ。まさか負けて捕虜になるとは。敗者は勝者に従うのみ。煮るなり焼くなり好きにせよ。だったら一緒に来てもらおうか。ギデオス様のおっしゃる通り、俺たちには戦力が必要だからな。まあ、こうなった以上仕方ないよな。分かった、これからよろしく頼むぜ。